イファイト、ガイです。今日は6月19日月曜日、あと3ヶ月で私もね、もしかしたらリングに立てるかもしれない。まあそしてですね、そのリングに立つためには、いつもはね、野外で砂の上でスニーカーでね、トレーニングしてたんですけども、裸足のトレーニングにもやっぱ慣れていかないといけないかなってことで、いつもリモートトレーニングで使っているその部屋をね、裸足の練習場にちょっとね、これから整理していこうと思います。普段の練習場はこうなってます。ほら、あの一角でやってるんですけども、大概はね、子供の部屋なんですよ。で、この部屋は結構広いですね。ちょっと隅っこから撮ってみましょうか。まあ、ものすごく羨ましいっていうかね、広いんですよ。だいたい20畳ぐらいありますかね。このレンズの関係でそこまで広く見えないかもしれませんけども、もともとはね、これね、ホームジムを作っていたんですよ。あの黒いやつがあるでしょ、あれがね、この辺りまであったんですよ。この辺りまでね。でも子供が生まれて、子供の遊び場をするときに、どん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 ホームジムの役割はどんどん向こうに行ってしまったって形でね、あの私のなりきり牧人くんが今悲しく立ってるだけなんですよ。で、これからどういうふうにしようかと思うと、普段はここでリモートレッスンをね、してもらって、させてもらってるんですよね。で、この黒い上ではすごくね、あのグリップが効いてるんですけども、裸足だとあの足の裏に変なのがついちゃうんですよ。あと少なくとも、リングを想定したフローリングにしようかと思いまして、ここでね、裸足でトレーニングができるようにと思ってます。で、この部屋のね、ちょっと自慢というかね、よっしゃ、いいところってのは、ほら、もうわかるでしょ。実は鏡がついてるんですね、ここにね。全身鏡がついていて、これもちょっとね、私のね、自慢できるとこなんですよ。ほら、私の身長がすっぽり入る、これ175センチの鏡なんですよ。ですんで、こうフォームのチェックもね、できるんですね。こう。で、これからは屋外ではなく、ここで裸足でね、キュッキュッキュッとやっていこうと思いますね。今スリッパですけども、ちょっと今日は午後からこちらをホームジムに改造して、そうなると今度のリモートレッスンも向こうからカメラで、こっち鏡をバックに撮るようになるかなっていうところでもありますし、反対に鏡に自分の姿を映しながら、こっちにカメラを据えてね、こういう風に撮っていってもいいかなと思いますね。これだと全身鏡ほんとでかく映るんですよ。でもスマホの画面だともうね、2メートル離れちゃうとちっちゃくて見えにくいんですよね。これだと自分自身全身のチェックもできますしね。で、私が今ね、ちょっと課題にしようとしてるのが、ステップインのスピードと、あとはステップアウェイっていうんですかね、あの敵の間合いからパッとね、引いてくること、これをなるべく素早くして、で、ヒットアンダーウェイを成功させたいなと。で、どうもね、過去の大会を見ると、私みたいな体重の人が誰もいないんで、多分私の体重ってのはね、テクニックとかキャリアがあれば体重が有利に働くんですけども、ただどんくさいおっちゃんになっちゃうんですよ。体重がやっぱり85前後あるとね。そうなるとウエイトが70とか75っていうのが圧倒的に有利になっちゃいますんで、多分私がカードを組んでいただけるとしたら、80キロ以上っていうのがもしね、いないとしたら、75とか70とか場合によっては65と組むことになるかもしれないんで、蝶のように舞う人が相手なんじゃないかなと思うんですよ。その中で、私もね、パンチが一撃必殺ってわけじゃないですから、そう考えたら、せめてヒット&ウェイは、プレッシャー与えられるぐらいにはね、立っておきたいなと思いますんで、このステップをね、これからも鍛えていきたいな。その時に、フローリングでのステップに慣れていかないといけないんで、今スリッパだからできませんけどもね。で、裸足だね。靴下だったら元できないや。パッと入ってパッと戻る。これをね、試合中ずっと繰り返して、切れないスタミナが維持できるかどうかに挑戦していこうかなと思いますけども、いかがでしょうか。それでは今回は以上でございます。ありがとうございました。ちなみに、ロッキーのね、ポスターと、ジョー太郎です。燃えるぜ。